ちは。こんにちは。フォルクローレを演奏するミルカと申します。では、代表曲であるコンドルは飛んでいくから演奏します。聴いてください。
皆さんこんにちは、三草イルカと申します。西原ですね、東部地区の方で、フォルクローレという、形態のですね、音楽をやらせていただいています。本日は交流会の方においていただきまして、誠にありがとうございます。なんか10月はなんか台風でね、潰れてしまって、今回に至ったのかどうか、その辺の経緯、ちょっとお分からないんですけれど、たくさんの人が集まっていただきましてありがとうございます。それでは続きまして、ジョランドセフェという曲ですから、踊れる方いらっしゃったら、ぜひぜひ前の方に来てですね、踊ってください。素敵なお姉様、どうぞどうぞ。昔お姉様だった方でも結構ですから、ぜひぜひ、ジョランドセフェですね。自分でね、ララララって曲です。ナンパが出る曲が入らないと思うんですよ。曲がそうです。
さい。手拍子でも何でも構いません。盛り上がってください。今日はね、ハッピーニューイヤーパーティーということなので、みんなで盛り上がっていきたいと思います。後半3曲は、リズムの速い曲ですけど、もう1曲、次にTFRTM といって、この方で日本で言えばサザンオールスターズみたいに長く活躍しているロスカルカスっていうグループの曲をやります。TFRTM。歌を知ってる人がいたら一緒にガンガン口ずさんじゃってください。よろしくお願いします。途中から踊れる雰囲気もありますのでね、皆さんまた踊ってくださいね、一緒に。
しいので、みんな手拍子ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあラスト3曲後半戦いきます。次は「チュノパキタ」という曲なんですけど、途中「ビルゲバラティハー」っていうこの「ハー」がところどころでちょっとあるので、それを皆さんで一緒にやってもらえたら楽しいと思います。ティンクのね、リズムですから皆さん踊ってください。ティンクです。南米の方はね、詳しいかと思いますけど、日本人の方もその南米の踊りに合わせてぜひぜひ、おじいちゃんでください。踊ってください。意味自体です。意味自体も今とはティンクのノリなので、よかったら踊ってください。長い時間聴いていただきありがとうございます。ラスト2番目
先頭を切って踊ってください。ペルーの曲ですね。アルゼンチンだそうです。アルゼンチン。僕の第二のふるさとアルゼンチンです。一緒に踊ってぜひお願いします。この曲が終わっちゃうからみんなで盛り上がりましょう。